私はですね、はい、脳が体を動かす仕組みを理解するという研究をしています。こんにちは、広報担当です。はい、本日は、工学部工学科の神原先生の研究室にお邪魔してきました。それでは神原先生の研究室について教えてください。はい、神原先生の運動知能研究室では VR 技術を利用して現実空間ではできないトレーニングの実験を行い、効率的なリハビリトレーニングや体が思うように動かせない人が使用するアシストスーツなどの研究開発をされています。神原先生の、意外な一面や、特技についても伺ってきましたので、ぜひ最後までご覧ください。それではどうぞ。私が研究している分野は、特に計算論的神経科学と言われるような分野なんですけど、まあAI に非常に近いところではあるんですが、人間と同じように考えて、同じように認識して同じようなことができるものを人工知能っていうんですけど、その中でどういう計算をしているのかって人工知能は問わないんですね、はい、結果として人間と同じようなことができれば OK だねっていうのがまあ人工知能で、それはそれですごく有意義なんですけど、はい、計算論的神経科学っていうのは人間と同じようなことができるものを作りたいんですけど、はい、でも人間と同じような計算によって同じことができるようなものを作るよと。主眼としてはそれをすることによって人間の脳でどういう計算をしているのかっていうのを理解するために人間と同じようなものを作りましょうということで、人工知能と似てるんですけど、はい、種の目的がちょっと違うのかなと、ね、どっちがいい悪いではないんですけどね。どっちでも進めていけば、はい、よりあれですね、最将来的にこう融合して、はい、よりいいものができるような気がしますね、はい、そうですね。ジャグリングもされるって聞いたんですけどコンピューターの中でジャグリングを勝手に学習してくれるようなアバターができるといいかなと思って、実はそういう研究もやっています。我々こうある点からある点に動かすっていうこういう運動をですね、リーチング運動とか到達運動とかっていうんですけど、こういう単純な運動ですらですね、まだ脳がどうやって筋肉に指令を送ってるのかっていうのは分かってないんですね、はい、そうなんですか、はい、でましてやジャグリングなんですねジャグリングより複雑ですねだこんな複雑な運動できるの、まあ人間だけ、はい、まあ、アシカとかこんなことできますけど、はい、そういう複雑な運動をじゃあ脳が制御してるのかっていうのを調べるっていうのはまだまだこれからやられる分野で、で他の、大学との共同研究で、はい、このジャグリングをやってる時の脳活動を計測しようというような研究も行っています、はい、なんかサーフィンもしましたねちょっと気になったんですけど、これそうですね、これは、サーフボードでして、で、ね、最近はちょっと忙しくて行けてないんですけど、はい、よくですね、工芸大のですね事務局の名前出していいのかな、いいですね、ピー入れていきます、ね、一緒にですね、神奈川のですね、久下沼とかの方にサーフィンをしに行っています。サーフィン同好会、サーフィン同好会ですね、はい、工芸大の教職員による、なるほど、はい、まあ、学生さん行きたい人いれば一緒に行きましょう